おっと、そこにいるのは転校生さんじゃねえですか。タイムリーですね。ちょっといいですかね。実は校舎の見回りをしていたら、なんとも奇妙な風の噂がうちの耳に入ってきたんですよ。噂っていうのは、あんたさんと精鋭部隊のメアリーが就寝時はすっぱだかで眠る気持ちよさを語り明かしてたって噂です。そこんとこどうなんですかね。詳細を伺ってもいいですかね。返答によっちゃ校舎の風紀を乱す会話をしていたってことで、懲罰房行きにしなくもねえですよ。そりゃもう寝巻きに関する規則はなくとも、それを話すと問題になる場合もあるんですよね。風紀委員としては微妙なところなんですがね。万が一不純異性交友なんてことになったら大問題ですよ。と言っても正直なところ、鵜呑みにするほど確たる話じゃありませんし、たとえ不純異性交友をしていたとしても、あんたさんなら話さないでしょ。少なくとも誰かに聞こえるところで軽々には。というわけで、どこか誤解があると思うので話を聞かせてほしいんですよ。訴えがあった手前、調べるのが風紀委員の仕事ですから。ほうほう、なるほど。裸で寝ることを勧められたと。そりゃどうも失礼しました。誰かが聞いた話に尾びれ背びれがついたようで、うちの耳に届いた時はそりゃもうとんでもなくただれた話になってましたよ。聞かない方がいいでしょう。妄想がはかどってしまったらいけませんし、まあとりあえずは解決ということで。裸で寝てみてるんですか？ですよね。同居人がいますもんね。というか本当は同居人がいることも好ましくないんですが、とりあえず今はいいです。ちゃんとパジャマは着たまま寝てくださいね。おお、うちはきちんとパジャマ着る派ですね。風紀委員長として乱れた噂は立たせたくねえですし、とからかうのはここまでにして。ああだこうだって言いましたがね、科学的に実は裸で寝るのが一番体温調節にいいって話だそうですよ。だから健康を考えるなら適温の部屋で裸で寝るとかですかね。別にフォローしようと思ったわけじゃありませんが、しかしあんたさんのパジャマどんな柄なんでしょうね。ちゃんとジェンニに手を出してないか一度見に行きましょうかね。